線ボタンを押して駐車券をお取りください。しばらくお待ちください。カード、ゲートが開きます。目的地は右側です。お疲れ様でした。フルでパンパンだよこれね。なんで結構
今日はテントワーク隊ですツールのテントですね。ここはですね、なんだっけ、なんつうとこだっけ、ちょっと待って。今日はこんな感じですけどね。今日はくつろげないこともさ、着くまですんげえ時間かかるね。よいしょ。はい、長崎みたいですね。カレーの居心地よね。1分ぐらいですよ。すごいですよ。今シャワー浴びてきたから。飲みたいよね。いいねこれ。桜がもうどんどん散ってますね。桜吹雪ですね今日は。桜の絨毯ですね。そんなたくさんないけどね。ほんの一つなんだよね。花見だよね。散った後のこのあれがいいって人もいるよね。これ涼しいけど。ヴィンテージいいですねこれね。モエビスです。シトラスプラン。おいしい。ナトリのチンです。ヒッピーアイテム。これだとどうですか。雑音がすごい。この服とするとね、カサカサ言うんだよね、これね。
れが青みたいにこれが触ってるのかなこれそうですよこれですよこれ色もない3本目モルス素潜りになっちゃったよ。やめてよ。なんで消えんだよ。どこ行った？
うん、うまい。うん、おいしいね。15度ですね。外が13.5度です。